今どこだ？パートが終わって帰ってる途中だけど。そうか。じゃあそのまま帰ってくるな。どういうこと？もうお前はいらないんだよ。そう言っていきなり私を追い出そうとしてきた夫。言ったからな、覚悟しろよ。私はお望み通り家に帰らなかった。その結果、夫は地獄を見ることになるのだった。私の名前は葵、50歳の主婦だ。夫の隆とは結婚して27年になる。年数だけ聞くと長年連れ添ってきた仲のいい夫婦と思われるかもしれない。だが決してそういうわけではない。私が夫との結婚生活を続けているのは娘のリナのためだ。正直言って夫に対しては幻滅している部分の方が多い。私と夫が出会ったのは大学生の頃だった。私が新入生として入ったサークルに彼はいたのだ。2つ上だった彼は当時の私にとってはやけに大人びて見えた。憧れの先輩として慕っていたのだが、だんだんと距離が縮んでいき、私たちは付き合うことになった。そして私が大学を卒業してからも交際は続き、私が社会人になって2年目の時にプロポーズをされた。こんなに早く結婚することになるとは思わなかったが、プロポーズをされてとても嬉しかった私は23歳にして結婚することを決意。別に仕事は続けるつもりだったし、大好きな彼と一緒になれるのならいいじゃないかと思った。そして結婚をすることになった私たち。結婚式には大学のサークルの友人たちがたくさん参列してくれて、とても楽しい結婚式になった。それから新婚生活が始まったのだが、お互いが若いこともあり、いつも私たちははしゃいでいたと思う。なんていうか、学生のノリが残っているような感じだ。元気も有り余っているので、旅行とかに行っても今の年齢だったらきついだろうというスケジュールの詰め方をして、それを難なくこなして楽しんでいた。そんな風に幸せな新婚生活を送っていた私たちに、さらに嬉しい出来事が起きた。それは娘のリナが生まれたことだ。娘が生まれてきたのは私と夫が結婚をして2年が経った頃のこと。私は出産を機に会社を退職した。それから子育てに集中し、娘と触れ合う時間を多くとった。これから夫と一緒に娘を大事に育て上げていく。そう心に誓った。だが専業主婦になって1年が経った頃、不景気の影響で夫の会社の経営状況が悪くなった。そのため夫の給料が減ってしまうという事態に。今までなら専業主婦になっても生活ができていたが、今後の娘の学費のことなどを考えると、私はパートに出なきゃいけないと思った。そして娘を保育園に預けて週5でパートで働くことに。家の近くの会社でちょうど事務のパートの仕事の募集があったので、私は応募したのだが、運よく採用してもらえた。夫が会社の都合で給料が減ったことや、生まれてまだ1歳の子供がいることなど、なかなか状況が大変だと社長が思ってくれたようだ。そのおかげで私は理想としていた条件で働くことができた。家からも近いので通勤時間もかなり短い。そして夫と娘を送り出してから仕事に行けるし、残業がないので娘のお迎えにも間に合う。仕事もやりがいがあって楽しいし、本当にいい会社に採用されたと思う。それでも子育てをして家事をして仕事をするというのはなかなか大変だった。娘はイヤイヤ期に突入して朝ごはんを食べさせたり着替えさせたりするのにも手間取った。そして夫はそういう時に全然手伝ってくれないのだ。だから私は忙しい朝のタイミングでものすごく疲れる。それでも私はめげずに娘と向き合い愛情を持って接した。すると少しずつ娘もイヤイヤ期がなくなって言うことを聞いてくれるようになった。そうやって大切に育てれば思いは伝わるのだと実感できて嬉しかった。それから私はパートと子育てと家事を一生懸命に頑張った。ここまで私が頑張れたのはやはり娘のためだ。実際、夫は口では偉そうなことを言っておいて、自分の行動は言葉に伴っていないことが多い。娘が生まれた時は家事とか大変そうなら無理はしなくていいと言ってくれていたのに、私が仕事と子育てで少し疲れてお惣菜を買ってきた日は普通に文句を言ってきた。こんなできたおかずを買ってくるなんて金がもったいないだろ。自炊の方が安く済むんだろ。それに俺こういうお惣菜好きじゃないんだよ。
夫はそうやって好き勝手にあれこれとケチをつけてきた。今日のお弁当さ、昨日の晩飯の残り入れただろ。2日続けて同じもの食べるとか嫌なんだけど。こっちは子育てもしながら仕事もしながらあんたの飯を用意してるんだよ。文句があるなら自分で作ればいいじゃないか。そんな風に思ったが、料理を一切したことがない夫に台所に立たれても散々汚して後片付けが大変になるだろうなとも思った。だからおとなしく言うことを聞いているふりをして夫にバレないように家事の手を抜くことに。私は毎日違う料理をお弁当に詰める手段として冷凍食品を活用した。なんなら全部冷凍食品という状態の時もあったほどだ。しかし夫は全く気づいていないようで、お弁当も毎回きれいに平らげていた。いちいちこだわりを見せるくせに実際には何も分かっていないじゃないか。私はバレさえしなければもっと手を抜いても大丈夫だなと感じた。そうやって少しずつ自分の家事の負担を減らしたことで子育てと仕事に集中できるようになった。娘はすくすくと成長していき、小学校に上がってからは勉強も一生懸命頑張るようになった。毎日しっかりと予習復習をしていて、テストの成績も良かった。そして私はものすごく褒めていたのだが、その都度娘はとても嬉しそうにしていた。娘がいい子に育ってくれて本当に嬉しい。リナがまたテストでいい点数を取ったのよ。ああ、そうか。それはすごいな。自慢の娘だな。夫もそうやって娘の頑張りを褒めていた。私と夫は娘のことをとても大事に育て、休みの日はよく家族でドライブに行ったりして出かけていた。娘はいろんなところに連れて行ってもらえてとても嬉しそうだ。そんな風に私たちは家族仲良く幸せな日々を過ごしていた。だが娘が成長していくにつれて、私と夫の関係性も少しずつ変わっていった。細かく言えば夫の面倒な発言に私が耐えられなくなってきたというのが大きいと思う。先に説明した夫の文句は年を追うごとに面倒くさくなっていて、私は相手をするのも嫌になっていた。そして夫は悲しいことになかなか給料が上がらなかった。そのため私は自分が働いた分からも生活費を出さないといけない状況に。それなのにいちいち料理について文句を言ってきたり、何かにつけてイチャモンをつけてくるので本当に困ってしまう。おい、リナは塾に行かせる必要はあるのか？ええ、だってレベルの高い高校を目指してるんだもの。塾は必要よ。金がもったいなくないか？え？お前はちゃんと節約をしてるのか？もちろんしてるわよ。それじゃあなんであまり生活が良くならないんだ？どこかで無駄にお金を使ってるからだろう。あんたの給料が上がらないからだとはこの時は言えなかった。基本的に子供が成長していくにつれてかかってくるお金の金額は上がっていく。それなのに夫の給料が変わらないのだから、生活水準が少しずつ下がっていくのは仕方のないことだろう。本来であれば夫にもっと頑張ってもらってたくさん稼いでほしいところなのに、給料も上がらず文句ばかり増える夫に私は嫌気がさしていた。だがこんな夫でも娘をしっかりと大学に通わせるためにはいなくてはならない存在だ。だから私はほとんど娘のために結婚生活を続けていたようなものだったのだ。娘は塾でも最大限勉強を頑張って成績をどんどん伸ばしていった。そのため第一志望の高校に見事合格を決めた。私は娘がそうやって努力をして何かを成し遂げたことが嬉しかった。娘本人にとっても嬉しい出来事だったと思う。夫も県内一の高校に娘が受かったことは嬉しかったようだ。合格のお祝いに私たちは美味しいお寿司を食べに行って楽しい時間を過ごした。それから娘は高校でも一生懸命に勉強を頑張った。私が何も言わなくてもちゃんと自ら勉強するのは素晴らしい。本当にいい子に育ってくれたなと思う。それに対して夫はどんどんひどくなっていった。後輩たちにどんどん先を越され、未だに出世ができていない状態。夫もプライドが傷つけられているようで、年々とお酒を飲む量が増えていった。そして酔っ払って暴言を吐くなんてこともあった。どうして俺が出世できないんだよ。会社の奴らは見る目がなさすぎんだよ。ちょっとあなた飲みすぎよ。ご近所の迷惑にもなるし、そんな風に叫ばないで。うるせえ。お前に俺の何がわかるんだ。専業主婦でのうのうと暮らしてるくせに。私はその言葉にカチンときた。
私が今までどれだけ頑張ってきたと思ってるんだ。私だってちゃんと働いてるわよ。はあ、たかがパートが偉そうに。責任も負担もない作業をして何が仕事だよ。俺のように大変な仕事をしてから意見を言え。夫はそのように悪態をついてきた。酔っているとはいえ、それが夫の本音なのだろう。私はこの時、夫に対して心底失望した。夫はずっと私のことをバカにして下に見ていたのだ。それは許せなかった。そんな風に言うなら、家事も子育てもしながら働いてみろって言うんだ。私はここで喧嘩をしたらとても面倒なことになると思い、適当に聞き流していた。すると夫は私が言い返してこないことをいいことに、この後もやたらと私のことをバカにするようになったのだ。お前は本当に女を捨ててるよな。そんなボロボロになった服を着て恥ずかしくないのか。誰のせいでこんな風にボロボロになるまで着なきゃいけなくなってると思ってるんだ。私だって新しい自分の服が欲しい。でもそこに使うお金があるなら食費や娘のために回そうと思うのだ。私の夫に対しての怒りはそうやって増えていった。だが怒りというのもある程度上がってくるとなんだか急激に冷めてくるものだ。こんな夫でもとりあえず働いてはくれているし、娘にちゃんとした教育を受けさせられているからいいか。そんな風に妥協をするような気持ちになる。そうやって腹が立ったり落ち着いたりを繰り返しながら日々を過ごしていった。娘はその間もしっかりと自分のことをやり、現役で難関大学に合格。晴れて大学生になった。ここまであっという間だった気もするし、長かった気もする。子育てというのがとりあえず一段落したような気がした。娘は大学生になり、サークル活動やバイトなどいろんな経験をしながら授業もしっかりと受けて単位を取っていた。そして彼氏もできたようで、毎日とても楽しそうな日々を過ごしている。私も夫とは大学生の時に出会ったので、なんだか昔を思い出してちょっと懐かしく感じていた。夫は昔は優しかったのに、どうしてこんな風に変わってしまったのだろうか。そしてつい最近はかなり横暴というかめんどくさくて、そのひどい態度は娘に対しても向けられている。それは娘がバイトに行って夜遅くに帰ってきた時のこと。と言っても帰ってきたのは22時頃だ。夫はその時酒をたくさん飲んでいて酔っていた。そして娘に絡んできたのだ。おい、この時間に帰ってくるなんて何を考えてるんだ。何って、バイトだけど。こんな夜遅くに帰ってくるならやめろ。なんでよ。バイトなんて周りの子たちだってみんな知ってるよ。だからなんだって言うんだ。お前は父親の言うことが聞けないのか。理不尽なこと言われてはいとは言えないじゃない。あんたその口の聞き方は。お前俺のことをバカにしてるのか。そう言ってどんとテーブルを叩く夫。ものすごい大きな音を立てたので、私も娘もびっくりしてしまった。ちょっとあなた何してるのよ。うるさい。リナが俺を怒らせるのが悪いんだ。リナ、部屋に行ってなさい。娘は今にも泣きそうになっていたので、私は部屋に行かせた。あんな風に娘を怒るなんて何を考えてるの。もう大学生なんだから今くらいの時間に帰ってきてもならおかしくないじゃない。お前がそうやって甘やかすから生意気な娘に育つんだ。何よ、私が悪いって言いたいわけ？そもそもあの子は悪いことなんて何もしてないし、勝手に切れたあなたの方がよっぽど悪いでしょ。はあ？お前嫁のくせに俺に文句を言うのか。誰のおかげで飯が食えてると思ってるんだ、バカ野郎は。バカって、あなたの方がバカでしょ。なんだと？いい加減飲むのやめなさいよ。少し頭を冷やしてちょうだい。うるせえ。俺に指図すんな。お前の顔見てたらせっかくの酒もまずくてしょうがねえや。夫はそう言って家を出て行った。私はすぐに娘の部屋に行った。リンナ、大丈夫？娘は部屋に行って少し落ち着いたようで、夫に対しての怒りをあらわにしていた。どうしてお父さんにあんなこと言われなきゃいけないの？本当にそうよね。あの人がおかしいわ。お父さんの言うことは気にしなくていいから。また何か言ってきても私が守るから安心してちょうだい。わかった。ありがとう。娘は完全に夫のことが嫌いになってしまったようだ。そもそも夫は娘に対して父親らしいことはあまりしてこなかった。それなのに今になってそうやって説教じみたことを言っても響かないに決まってるだろう。
それに夫がしていることはうだつの上がらない自分自身に対して感じるストレスの鬱憤を娘にぶつけているという感じだ。そんなことを許せるはずもない。この時のことをきっかけに娘は夫と挨拶もしなくなった。夫も夫で意地を張っているようでお互いに言葉を交わさなくなった。でもこればかりは夫のせいなので、私は夫の方から娘に話しかけるまでは何も言わないことにしている。そうこうしているうちにあっという間に月日は流れ、娘は大学を卒業した。そして就職活動を頑張っていたおかげで大企業に就職。春から一人暮らしを始めて一生懸命に働き始めた。娘が巣立っていき、私は寂しくもあったし、今まで一生懸命に子育てを頑張ってきたなと自分を褒めたくもなった。これからはまた新しい私自身の人生の始まりだ。そこで私は前々から少しずつ着手していたことを本腰を入れてやることにした。娘からは夫と別れて家を出ていけばと言われていたが、私がやりたいことは結構な資金が必要なので、今すぐに離婚をすることは得策ではなかった。そのため相変わらずパートをしながら夫と二人で暮らしていた。夫は仕事が忙しいのか、残業や休日出勤をして家にいる時間も減っていった。だから私自身そこまでストレスに感じることもなかったのだ。だがたまに夫が家で酒を飲んで酔っ払うと面倒なのは変わらなかった。その時はいつも腹が立って一刻も早く離婚してやると思うのだった。それからなんだかんだで3年近くが経った。そしてある日、夫からいきなり電話がかかってきた。もしもし、どうしたの？今どこだ？パートが終わって帰ってる途中だけど。そうか。じゃあそのまま帰ってくるな。どういうこと？もうお前はいらないんだよ。離婚しようぜ。離婚？そう言っていきなり私を追い出そうとしてきた夫。私は突然のことでびっくりしたが、これは好都合だと思った。言ったからな、覚悟しろよ。私はお望み通り家に帰らなかった。その結果、夫は地獄を見ることになるのだった。私は娘に連絡して、申し訳ないが娘の家に一時的に避難させてもらうことに。お父さんは本当に最低だね。そうね。まあ、離婚する気だったからいいけど。それにしてもお母さん、よくそんなにお金を貯めたね。頑張って株の勉強をして投資してきた甲斐があったわ。私がすぐに離婚をしなかったのは、パートで貯めたお金をさらに増やして老後の資金を貯めるためだった。そして最近安定して投資で稼げるようになり、貯金もどんどん貯まっていたところだった。そんな中で夫がいきなり離婚を要求してきたのだ。私はこれは好都合だと思った。というのも、私の勘だが夫は不倫をしているからだ。私が出ていけば、夫は油断して不倫相手と堂々と会うようになるだろう。だから私は家を出て行きはしたが、離婚届はまだ出さないことにした。そして更新所に依頼して調査をしてもらった。すると夫は案の定不倫をしていて、どんどん証拠が集まっていった。弁護士を雇い証拠を提出すると、夫の有責で離婚をできると言われた。そのため私は夫に連絡をして離婚についての話し合いがしたいと言った。夫は離婚できることが嬉しかったのかすぐにやってきた。ようやく離婚する気になったが、家を出て行ってから行動するのが遅いんだよ。まったく、専業主婦っていうのはトロトロしてて腹が立つな。ニヤニヤしながらそう言ってきた夫。だが私の隣に弁護士がいることに気づくと一気に顔がこわばった。なんで弁護士までいるんだよ。そりゃあなたとちゃんと別れるために必要だからね。ああ、ただ別れるのに何が必要だって言うんだよ。だってあなた不倫してるでしょ。何のことだよ。証拠はたくさんあるから言い逃れはできないわ。私はそう言って更新所の写真を並べた。いつの間に。あなたは私を捨ててこの不倫相手と一緒になるつもりだったんでしょ。でもそれにはちゃんと支払うべき慰謝料を支払ってもらうからね。そんな、慰謝料はどうしても支払わないといけないのか。俺にはそんなにお金はないぞ。そうでしょうね。少ない給料で不倫をしてたんだから貯金なんてしていないものね。慰謝料はけじめとして支払ってもらうわ。まあでも財産分与までするのはかわいそうだからなしにしてあげる。本当か。
夫は私の作戦通り財産分与なしという提案に乗ってきた。そして慰謝料を支払ってもらう代わりにお互いの財産を分けないということになった。夫は私が投資で稼いでいることは知らない。さらに慰謝料まで支払うことになるので完全に私の方が得をしている。こうして無事に離婚が成立した私たち。私は投資で得たお金でマンションを購入した。そしてそこで娘と一緒に暮らし始めた。一方、夫は不倫相手と一緒になろうとしていたが、夫が思っていたよりも稼いでいなかったことに不倫相手が驚愕し、捨てられたらしい。そもそも私のパートで娘の学費は支払ってきていたし、私が食費を節約したり自分のためにほとんどお金を使わなかったから、夫はそれなりに満たされた生活を送れたのだ。私がいなくなった時点で、夫には一人で暮らすほどの収入はあれど、大人二人が豊かに暮らせる稼ぎなんてないのだ。そのことに夫は不倫相手に振られて気づいたようだ。不倫相手に捨てられた後、夫は私に連絡をしてきた。そして復縁を迫ってきたがすぐに断り、私は購入したばかりの新築のマンションに娘と二人で幸せに暮らしているし、あなたがいなくても十分な収入を得て豊かに暮らしていることを伝えてやった。夫はまさかの事実を知り絶句していた。私は言葉を詰まらせている夫を無視して電話を切り着信拒否にした。それから私と娘は夫のことなど忘れて親子仲良く幸せに暮らし始めた。これからも大好きな娘と毎日楽しい日々を過ごしていこうと思う。自分勝手な夫は捨てられて当然ですね。最終的に不倫相手にも捨てられて本当にいい君ですね。主さんはこれからの娘さんとの2人での生活を楽しんでくださいね。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。